お疲れ様です。ですね、今回ですね、なんでしょう。私はね、勝手に思うことなんですけども、夏にね、夏に革ジャンを買う。これ、誰もが通る道でもございますでしょう。そうじゃない、革ジャン好きならね、誰もがね、真夏に、革ジャンを、購入する。これね、もう昔、私も若い時から、もう私、10代の頃からね、真夏に、革ジャンを買ってたわけなんですよ。だから、あれ何なんでしょうね。で、私が仕事柄、10代で、16かぐらいで、東京の方に行って、16歳でね、仕事でね、杉並区の方の出版社の方に、行く時とか、その帰りとか、ブラッと立ち寄るわけでもないんですけども、ブラッと見るわけなんですよ、革ジャン屋とかね。その当時あんまり詳しくなかったんですけども、で、もうなんなん要は私洋服なんで全く興味なかったんですよ、もうぶっちゃけ言いまして。だからキャラクターに着せる洋服が分かりませんでしたので、それで、そっからどっぷりハマったわけなんですよ。16ぐらいかな。でね、それでね、原稿料でね、原稿料で、いただきまして、革ジャン屋に行って、買ってね、重たいね、紙袋も出されてね、買ったのが何回かあったわけなんですよ。だから、バンソンのシングルとか、ボーンも確かそうだったと思う。骨ジャンね、ボーンの。あれも、確かどっかで買ってん、アメ横か、どっかで買ったんですよ。本当に、もうブラッと、東京に行って、出版社の方にか、あの通っておりましたので、ファックスでも送れるんですけども、ぶっちゃけね、東京の方で遊びに行くって言い方も変ですけども、仕事で行ってるわけなんですけども、ブラッと立ち寄る。そういったこともで、買ってはおりました。本当に真夏ですよ。で、真夏で革ジャン置いてる店もございましたので、その当時はなかなかね、そういったお店はね、なかなかないんですよ。昔はもう夏だったらもう夏服の T シャツとか、小物類とかそういうのを置いてる店が多いわけなんですけども、やっぱ革ジャン屋っていうのはもう365日革ジャン置いてる店もございますので、それでやっぱりね、若かりし頃、よく真夏に、もう真夏ですよ。冬には買わないですよ。冬に買った時は20代超えてからかな。そういった時代が、私の中での時代があったわけなんですよ。ドメスティックブランドが入り始めた時はそうでしたね。で、昔はもう革ジャンやジーパンやと言われるようなおっちゃんとか、そういったとこで買っておりましたので、それでね、革ジャン屋の方に行ってね、なんでしょうね、魅了される、革ジャンに本当に魅了されるわけなんですよ。かっこいいなって。確か単車の免許取った時もそうかな。だから本当憧れたんですよ。最初は単車はあれですよ、川崎のゼファーですよ。何回もね、何回も取られかけたんですよ。ハンドルキーだけは、ま、あいき、あの、助かったんですよ。何回も鍵のとこ壊されてね、ハサミでやるんでしょうね。2回連続食らった時は、修理出した時に、1回その時鍵の部分だけ修理だけで、その部分だけで6万円かかったんですけども、2回連続食らって12万円払ったんですよ。ほんとあれ参った。で、なんで川崎のゼファーがそんだけ人気あったのかっていうことなんですけども、要は暴走族に人気あったわけなんですよ。そんなこと知らなかったんですよ。
懐かしいなそう思うがね。でも最初からあの中面からいきなり400乗ったわけでもございませんよ。スーパーカブとか125cc、まあ、70cc だと思うんですけどもね、とかモンキーバハとかなんかいろいろね遊んでたんですよ若い時ね。で、まあ、話がだいぶそれましたが、まあ、それで単車の乗るための革ジャンだと思ってたわけなんですけども、今は全然違うでしょ。今はもうファッション感覚でもう単車に乗らなくても、通用するような時代になりましたが、私たちの時代はですね、もう頭越しに言われますので、お店の方でもね、ヴィンテージ501XX のヴィンテージが欲しくて、そこの店で、ね、そこは雨村行ったのかな、なんかもうボロカスに言われましたよ。そんな値段で買えるか、女の店員かなんか知らないですけど、ボロカスに言われたんですよ。その時みんなもう何でしょうね、血走ってたんでしょうね。なんか昔のビンテージショップって結構ね、怖いイメージあったんですよ。もうなんか話しかけづらい。逆にこんな感じで見てるんですよ、遠くから。で、何か触ろうと思ったら、それ売り物じゃないからとかね、うん、特に飾ってるものとかね、うん、で、ショーケースの中もなかなか購入させていただくことはできませんでしたが、何回も何回も何十回も買えばね、購入することもできました、うん。まあ、今回はそういう話を置いときまして、まあ、革ジャンなんですよね。革ジャンね、男は絶対通る道でしょう。ただ私、何回も妄想ですが、私たち時代はもう単車持ってないと、エンジニアブーツもそうですよ、うん、エンジニアブーツもそうなんですけども、これを履くんだったらバイクを持てと、革ジャンを着るんだったらバイクを持てと、そういった時代でしたんで、今はもうほんとイージー、ほんと優しい、街中でも全然着れる、もうそんな時代が来ると思っておりませんでした。ただ私は16歳から原稿料をもらってねまあね、あの時はごっつかったんですけども、税金ボロカス取られた、本当怒ったけどねでも私はもう中学校の時から、バイトしてましたので、ダメですよ。昔は行けたんですよ。昔は新聞配達とか小学生でもできたんですよ。まあ、年ごまかしてね。まあ、なかなかね、ごまかせないとこもございますが。まあ、私はね、原稿料で、まあ、いろいろと革ジャンとかね、アメカジのジーンズとか、ヴィンテージ類も買ったんですけどね、今もう残ってないんですよね、その革ジャン。1個が2着ぐらい、1着が 2着今見つかったんですよ。それロンジャンなんですけども、うん、それも YouTube アップロードしようと思ったんですけども、あまりにも知名度がないからアップロードしなかったんですけどもね、うん。で、その初めて買った革ジャンとかも伴奏から始まって、ショットも行って、ルースレザー買った理由もね、まあ、過去の動画でも話しておりますが、まあ、パンクが好きだったの で、そのパンク仲間の知らない人たちですよ、知らない人たちと会話してね、そう、ちょっと待ちくださいね、すいませんでした。だからそのパンク仲間で知り合いじゃないんですよ、うん、でトリプルシックスとかセクシーダイナマイトロンドン、うん、で、それよりも上に行きたければやっぱりルースレザーっていうものがですね、流行っておりましたので、みんな秒つけておりましたよ、ルースレザーに秒打ってね。それが究極系のパンクだったわけなんですよ、うん。なのでルースレザー買って、で、ヴィンテージルースレザーにハマったわけなんですよ、うん。ウルーズヘッドのミキタさんが、来ておりましたので、みんなあの色に近づけようと思ったでしょう、ブルーのね。
ライダースジャケット、タイトフィット、もうサイクロンだと思うんですけどもね、その色に近づけようとかね、みんな頑張ったわけなんですけどもね。で、あの方が火付け役で、ルイスレザーのヴィンテージが高騰したんですよね。あの人が値段決めたようなもんですよ。でもかっこよかった。ほんとかっこよかった。だいろんなとこに影響を受けていくっていうことがですね、私はそういった時代の中でですね、あの革ジャンを買ってきましたので、今みたいにネットでねポチって買えるような時代ではございませんでしたので、とにかく外に出て店に入って、手当たり次第店に入って、危ない店入れないですよ、まあある程度、あここの店だったら大丈夫かなとかね、ちょっとバー的な店もあるんですよ。服屋じゃ、洋服屋さんなのに2階にバーがあって、そこにたまたまもう入っちゃえと入ったら、バーのカウンターがあって、その奥に革ジャンのヴィンテージがずらーっと並んでてね、でヴィンテージのブーツがずらーっと並んでるんですよ。そういうところでも買いました、購入もいたしました。でそこでシルバーアクセサリーの作った方がですね、来日した時にそのバーで飲んで、こういうバイクのシートを作ってあげるから今度持ってくるねとかいう話もね、いろいろと話もできましたし、なんだかんだ外に出ることによってね、そういった出会いもあるわけなんですよ。だそういったことがね、私はね、真夏でも革ジャンが置いてる、そういったお店によく伺っておりましたので、だから冬に買うんじゃなくて夏に買うものだと思ってたんですよ、不思議なことにね、今は違うでしょ、冬に秋冬に買うでしょ、革ジャン買うけども、僕らの時代は夏ぐらいに夏頃買っておりましたね。T シャツなんていくらでも買えちゃう時代でしたので、そこまで何十万も100万もいらないでしょ、まあ今年はこれを使っていこうというような T シャツをピックアップして買っていってね、そういったことで使っては、結局はもう T シャツ買ったら次何買うのってなるじゃないですか。デニムジーンズだって1本買えば1年間丸々使えますので、だからあんまりこれがね、やっぱりライダースジャケットの方に流れていくわけなんですよね。あとはシルバーアクセサリーにも行きますが、でもその当時やっぱりね、もうなんだろうな、革ジャンがもうとにかく大好きだったな、あの頃に戻れたらね、もっといろんなことを知れて、もっといろんなものを買ってたんでしょうけどもね、ヴィンテージのあの臭い匂いとかねあのね、ヴィンテージのお店に行く時でもちょっとね、匂いが嫌いだっていう方もおられますので、あの匂いね、古着のね、革の匂いがね、寄ってしまうらしいんですよ。そういった方もおられましたんでね、好き嫌いとかは別と置いといてね、そうだな、そういったことでね、今回はね、そういったことで私お話をさせていただきました。皆さんどうなんですかね、皆さん私たちの年齢の方はそうでしょうね、真夏に革ジャン買ってたでしょほんと好きよ、で未だにね、革ジャンももう釣ってる状態もありますし、もうあのね、実はね、革ジャン置いてる、ここにも革ジャン置いてるんですけども、別のとこにも革ジャンを私置いておりますので、めちゃくちゃ服めっちゃくちゃあるんですよ、もう捨てるぐらい。だからもう本当にその当時メルカリとかそういうのなかったので、もう全部ゴミ箱に捨ててた、ゴミ袋に突っ込んでもう捨ててたんですよ、今持っとけばよかったなと思うのもねあるわけなんですけどもね、捨てずに置いといてね、だからリーバイスのバレンシア規格のモデル、今もすごい高騰してるじゃないですか、あれも捨てたんすよ、ジーパンでも20本ぐらい捨てたんすよ、今持っときはすごい金額になってたんでしょうね、まあその話はまた
話は長くなりますので置いといて、やっぱり革ジャンは大好きだな。やっぱり夏にね、やっぱり買うべきで言いましょうか。もう運命的でしょ。夏に革ジャン買っちゃうっていうぐらいですよ。季節ど外れですよ。でもその革ジャンに魅了されて買っちゃうわけなんですよ。そういったやっぱりその革ジャンの魅力、ライダースジャケットの魅力は本当に私は素晴らしいと思っておりますので、もう本当にね、ミス入った瞬間ギラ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 光ってるんですよね。革ジャンがね、ピカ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 ふわーで、周りがなんかもうなんでしょうね光ってるわけなんですよね。だから学生の時の恋愛と一緒ですよ。その子好きだったら周りがふわーって花が見えるようなねそういった感覚に見えちゃうわけなんですけどもね、で今回は話は長々となりましたが、真夏にライダースジャケットを買うというようなタイトルを持ちましてですね、私はですね、まあこれからね、もしも革ジャンで何か出会うのであれば、今も探してるんですよ。なんかいいものないかなーで、いろいろ探してる、いろいろ店回ってね、探してるんですけどもね。まあ何かあれば買って帰ろうかなと思っております。ただ、まあ、革ジャン卒業しましたよっていう、動画も出しましたが、それでもやっぱりね、違ったメーカーでちょっと面白いものがあればね、また、まあ夏でも、買ってあげようと思う次第でもございました。話は長々となりました。私のまあ一人のつぶやきといたしましてですね、まあこれからライダースジャケットを買う方にとったらね、真夏でも全然お構いなしに買っても構いませんので、別に恥ずかしいことじゃないんですよ。それがかっこいいんですよ。真夏に買うっていうことがね。だから気にせずにね、自分の好きなように買ったらいいんですよ。私も、もう自由に、自由って言い方は変ですけども、好きなようにやってきましたんでね。ということで、話は長々となってしまいました。今回はこれで失礼いたします。ありがとうございました。ありがとう。